タイミング悪かった。ごめんってさ、ごめんね。あかんさ、ごめん。めっちゃお見えとるやん。かわいそう。後で掃除機かけよう。そうやね。ご飯食べずに来たんじゃないの？ご飯残っとるのってほら。こんなん初めてやね。せいちゃんご飯食べておいで。怖いよ、掃除機。怖いよ。どうしよめっちゃクソ可愛い。